こんにちは、マシン原田の部屋へようこそ。今日のゲストは先日のジャパンダンスディライトボリューム28のチャンピオン、九州男児新選組のシューマンです。はい、お邪魔しております。シューマンです。ありがとうございます。パーテーションもねやって、はいはい、感染対策もちゃんとやってます。はい、よろしくお願いします。お願いいたします。はい、カムロダンススタジオは1995年開設、関西一の歴史を持つ老舗ストリートダンススタジオです。2013年よりビルの1階から4階までが全てダンススタジオというオールダンサーズスペースとして展開。実力派ダンサーによるレギュラーレッスンのほか、世界のトップダンサーによるワークショップなども積極的に開催しております。ダンスディライトで僕バイトしてた時期から比べて、そうそうそう、昔ね、はい、チッタでねイベントやるときいつもバイトに来てくれてたもんね。そうそう、もうダンディラ東京予選でダミーダンサーもやってた。そうそうそう、まあ、はい、僕ここですって言ってこう立ってますっていうのもやらせていただいて、立ち位置のね照明合わせとかで、まさかのその後、まあ、10年後にディライトの審査にさせていただいてですね、ファイナルのステージまで出させてもらって、まあ、優勝までさせていただくっていう、ちょっともう本当に感謝してもしきれないぐらいのストーリーがあるので、もうぜひ今日はたくさん喋らせていただきます。ダンサーネームがシューバンと申します。一応福岡県久留米市というところで、まあ、ブレイクダンスを専門として踊ってます。で、所属のチームはファウンドネーションクルー、あとは九州男児新選組という、まあ、九州男児新選組はちょっと先生っていう形で今所属はしているんですけども、大体その2チームがメインのチームになっております。年齢が今年で36歳、36になった。もう1986世代です。かくちゃんと同じ、かくちゃんとか、まあ、モータルのメンバーほとんど同い年です。趣味としてましてはまだ独身ではあるんですけど、一人暮らしがやっぱり長いので、はい、家の掃除が、おお、そうなんや、もう潔癖症でですね、もう綺麗じゃないとイライラしちゃうので、はい、めっちゃ大雑把なイメージがあるんだけどいや結構言われるんですけど、やっぱりそういう意味でもダンスの構成も綺麗に整ってないとやっぱイラッとするの です。意外な一面も今日は見せていければなと思っております。スタジオのまあ運営というかサポートという形で、スタジオっていうのは久留米の方、はい、あ、久留米の方も今東京に住んでるんやろ。一応東京と久留米月で半分半分で行ってまして。そうなんや。はい、今週は東京、次の週は久留米っていう形で週ごとに、九州男児がそこが母体なのでですね、まあ、九州男児はそこでちゃんと教えて、東京ではやっぱファウンドネーションで活動するのが、まあ、両立っていう形で、東京でいろんな振り付けの仕事もしてる。そうですね、アイドルの振り付けが今主なんですけども、はい。どんなアイドル？一応ジャニーズさんをメインに。はい、おお、すごい。いやもう意外、 B-boy っていうイメージしかないやん。そうですね、ジャニーズにブレイクを教えるんじゃないか。教えてます。ブレイクも教えるけど、歌唱踊りも、はい、一応基礎的なリズムトレーニングをやりつつ、うん、基本的にはブレイクダンスの先生として呼ばれてます。だからかれこれジャニーズももう10年近く教えてます。すごい。好きな食べ物？ラーメン。ラーメン、もうこれはもう久留米人なので豚骨発祥の地なので、はい、あ、発祥の地は久留米なんや。博多じゃないんや。博多って言われてる博多豚骨ラーメンなんですよ。はいはいはい、久留米は豚骨ラーメンで、一応屋台のまっちゃんっていうところは一応元祖かなって言われてるところではあるんですけども、うん、福岡にお越しの際は、まあ、大体終盤2週に1回はいますのでですね、うん、久留米にな、はい、ダンス行こう。ぜひぜひ行ったことないもん。意外とですね、大阪の人が僕らが好きなラーメンを食うとやっぱ臭くて食べれないって方が多いですよ。わかる。やっぱ僕ら昔から生まれつき食べてるんで、うん、やっぱ馴染んでるんですけど、臭いけどあっさりするやん。そうそう、あ、そうそう、その通りです。久留米にお越しの際は臭ければ臭いほどリアルです。なるほどな。ぜひ食べてみてください。はい、ではもうこの前のジャパンのね、はい、勝利したけど、おめでとうございます。ありがとうございます。25、26、28と、はい、3回出て3回優勝すごない？いやいや、本当に自分たちのことなんですけども、すごいですよね。でもすごいよ。いや、すごいというかありがたいです。 B リーグにも入って、はい、いろいろ活動してるやん。めっちゃ活躍してるやん、はい、もうジャパンとか出てきえへんやろうなって俺は思ってて、うんうんうん、みんなもう忙しいし、はい、シアノに出てきて、はい、優勝して、はい、え、こいつら何っていう。いやでもそれもやっぱ僕らなりの物語がやっぱ存在するんですよね。やっぱ JDD に向けてっていう形 で、どこにそういうモチベーションがあるの？地元がみんな一緒なんですね、久留米で。やっぱ一番はこのメンバーででかいステージで踊るっていうこの経験が楽しいんですよ、本当に。ダンス甲子園のインペリアル JBs のキットさんっていう方がやっぱ自分たちの、はいはい、キットめちゃくちゃ知ってる。そうそう、キットさんがやっぱ僕らの師匠でもあるので、キットがじゃあ MJ で教えてる。そうです、 MJ で教えてて、自分のスタジオを建てられるというのでもやっぱやめられてっていう流れがあってですね、
キッドさんから教わったものが仲間の大事さっていうのはすごく教わってですね、人間性から教わるんですよね。武士やから。そうですね、侍です。もう筋バッシューンと通る。いや、そうですね、全くブレへんから。だからたくさん怒られました。遅刻してくるのもやっぱり失礼だし。いや、それはね、人間性も育てられたので、まあ、そういうのがやっぱりこう普段の練習からダンスに対してのこう真面目さというか向き合い方も球児たちはすごかったんですよね。スタジオに来たらダンスに集中するっていう集中力が積み重なってね、すごいスキルを生み出したと思うので、やっぱ怪我も少なかったですし、うん、ああそうなんや。僕らちょっと舐めた態度を取れば怒ってたんですよ。僕こういうキャラなんですけども、すごく怖いんです実は。なるほど、先生になった瞬間豹変する。そうです、あのもう多分本当スタジオにいる子たちはやっぱ終盤って厳しい人っていう感覚が強いと思います。ああ、でもそうやろな、はい、そうじゃないとあんなん作られへん。そうですね、そんだけうまい子を育てられへん。集中力と忍耐力でやっぱここまで上がってきたっても実際あります。簡単な道取りではなかったよ、ね、そりゃそうやろ。 MJ スタジオ行ったら誰もがあんだけ上手くなれるっていうわけじゃない。もちろんです、あの倍の人数やっぱり諦めた子もいるので、うん、JDD のステージをやっぱ最初立った時に今まで見た景色とは全く違ったんですよね、うん、あの本当にお客さんもダンスの目が超えたプロのお客さんだったんですよ。しっかり脇どころもダンサーの脇どころだったりで、ブレイクダンスで派手なことやれば湧くのは当たり前なんですけども、やっぱそこはシビアで、練習してないところはすぐやっぱバレたりもするし、こうここをこだわったんだなっていうのもやっぱお客さんの終わった後の評価でも結構いただいたんですよね。今回も一応高校生に入ったメンバーが2人入って、なるほどね、一応最年少ですね、高校1年生の子が今回出たのでですね、15歳とか16歳の子を入れたわけや、はい、で2回優勝してる、はい、そこに入る、はい、優勝できへんかったら俺のせい、いやそうですね、みたいなプレッシャーってえぐいよな。えぐいと思います。多分僕らのインスタグラムのストーリーとかでもアップしてるんですけど、その2人組は相当号泣してました、いやもうめちゃくちゃ泣いてるから、めちゃくちゃ泣いてました。いやお前らチャンピオンやんでもで見てる人からしたら、はい、いや3回目やし、その泣かんでええやんみたいな。そうですね、もういちいちメンバー一人一人誰かって分かってないから、ね、はい、はいはい、そうですね、まあ、正直ですね、なんでそんな泣いてんのって言うからやっぱりそういうプレッシャーのね。いやもうこれ半端ないです本当に。九州男子で簡単に優勝するようにやっぱ思われてる分ですね、意外と中身を開けると、まあ他のチームがどんだけ練習したかやっぱり分からないところであるんですけども、多分人一倍練習します。自分たちとしてやっぱリアルでいたいので、ダンスディライトのステージはリアルなので。なるほどな、ね、でも出るのが価値があると。いや、ありがたい、めちゃくちゃありがたい。いやもうこれ本当にあのおべかなくリアルです。特に見どころはどこなの。やっぱ勇気の高いバク中からバク転トゥーサンザンドフリーズの流れ、なるほど、あれかなり難しくてです、これ本番一発だったんです。あの天井も高いところで練習しなきゃいけないし、あ前回出そうとしたんですけども、うん、ちょっと出れなくて、うん、今回満を持して出したい。これはおすすめの場所ですね、あれが。本当にもうあのルーティンの最初の カウントからミスったらもう最後のフリーズまでミスるので、もう取り戻されへんわな。そうです、もう確実に計算しきってのルーティンの長さと秒数で最後ちょうど音まで来るっていう、あれ多分なかなかできないですね本当に。なるほど、あこの振り回すとこ、あの真ん中で回ったのが太一っていうことなんですけど、土台も誰よりも太一が一番身長が高いって言われてます。太一伊勢の弟です、はい、自分より身長が高いやつをこう回すので、うん、もう相当いつもよりも大振りしなければいけないし、まあ、汗で手が抜けたりもするし、はいはいはい、それぞれあのなんかまあ汗をこう本番前拭いたりとかですね、うん、まあ、防御策いろいろ考えてのパフォーマンスになってるので、僕の胸バックだったりするところも音をわざとこう落として爆発力増してますし、秒スピンの最後の頭スピンの瞬間も最後の曲の切り替えのところでうまく使ったり、もう目がいろんなところに行くように、もう飽きない構成ですね。まさに10秒に1回そうですね、もう本当にジェットコースター多い。そうだ、はい、続いては1回目入賞した、はい、ボリューム25、はい、懐かしい、はい、覚えてる。いや、かすかに自分の弟が出てるのを覚えてますし、あの結構みんなド緊張してたんですよね、初出場で。全然違うよな。違う違う、もう全然違います。だからまあちょっと今見て思い出しながら多分あ懐かしいっていうリアクションになると思うんですけども、はい、はい、このメンバー、うわ、なんか若いな顔も。そう、大阪予選の顔です。これゴジラネタがそうですね、初っ端。しかも立ち位置がすでに面が横に広がりすぎですね。真ん中は京介君だったっけ。それ京介、はい、うん、これ勇気が今逆立ちで降りてきてます、うん、これ最初この入りですね。前中、前中元気ですね
でも一斉のソロです、うん、一斉の音ハメここいいよね。いいですね。彼こういう音ハメうまいですよね。そう、こっからのこの速い A トラのね、でこのフリーズの正確さ、あもう完璧、あの足の伸びと止まり方で、これからみんなのところでやっぱソロ回しになぜかなるんですよね。でここはやっぱり僕らの強みがやっぱブレイクダンスはやっぱソロ回し好きなので、うん、しっかり個人スキルを見せる。で一斉のつばめ返しって技をみんな合わせる。懐かしい、これは京介です、うん、パフォーマーで京介くんはいくつなの？22です今、まだ若いです。じゃあこの時はもう10代や19や。そうそう、はい、大学生入ったぐらい、高校生か。でこれもさっきやったルーティン、ガチャガチャルーティンって技ですね、うん、で第一の背中から落ちるツーサイド系の技、これは自分の弟です、うん、バック転から一気に食べてグニャンといく技ちょっと待ちましょう、はい、かなり両スピンで両スピン綺麗、ほら、あそこのほらあの足のこの振り好きですね、大好き、うまいうまい、いやもうめちゃくちゃうまい、気持ちいいや、落ちないですね。おー、What do you think? フットワーク、でもこれまで自分の胸バクの音ハメがこの後あると思うんですけど、うん、横から登場するの好きっすね、胸バクでも。うん、これ来た10番、おお、いいやん、これ相当痛かったっしょ。ああ、でもだからいいのよ、見てて両スピンから、でこの後健太のこのグニャーのやつが、うん、まあ、ハメ技ブレイキンやっぱ多いのでいいですね、見せ場が分かりやすいよね。そうですね、これは心配ルーティーンのも本当にまだ体重が小さい頃なんで、うん、軽かった時ですね。あ、もうだいぶ成長したんや。成長しました、はい、相対数一番伸びました。全然小さいわな、ちっちゃい、ちっちゃいです。ここからさっきと同じ技なんですけども、うん、今と比べてやっぱちょっとブレがあるんですよね、まだこの時。なるほど。フリーズもやっぱ一辺倒なので今のやっぱうまいですね。ダンスもしっかりよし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 。ほら新メンバーのソータってやつなんですけど、うん、この時が最年少で高校1年生です。ああ高1なんや。高1です。でこうスローモーションやるとちょっとブレて、うん、本人手ついちゃって、あ裏で泣いてたんですね。ほんまついたらあかんねや。そうそうそう、本当はやっぱブレーキの美学としてはつかずのタイプなんで、でこう彼の絶対やりたいってこうラビットで移動したいって言われたので、うん、ちょっと入れました。一世の何曜日前中で、レンですね、2回行ったからな。そうです、あれがすごいよ、バタフライツイストから一斉が始まりました。で、これよし、これが失敗したんですね。あそう、でもこれうまくリカバーしたので、両スピンの多分マシンさん大好きドリルです、うん、いいよ、いやこれも最高、足目がいいね。で、この時一番僕らきつかったのはこの後一番でかいルーティーンが来るんですよね、うん、最後の最後でこのピザハットって言われるルーティーン、うん、もうあんだけ踊った後のこれやもんね。そうそう、もうでこれ最後勇気任せで終わらせるってこと。ああ、まあまあまあ、ほらなんかみんなの緊張感もすごいやってた。そうですね、気合が入ってましたかなり、ね、うわ、めちゃくちゃフレッシュや、今見てもめっちゃフレッシュやで。しかもこれ多分あれですね、僕らが何年間やってきたものを初めて全部詰め込んで出したんですね。ああなるほど。多分今の作品はちょっと変えようとして必死になってるのもあるんですけども、この時も全て出し切って、まあディライトも最初で最後ぐらいの勢いでですね、はいはい、これで優勝したらうわラッキーやねぐらいの勢いでいったので、背負うものが全くない状態で伸び伸びとやってますね。多分今と完全に違うのはやっぱりこうやっぱ若いですね。そうやね、気持ちが若いね、気持ちも動きも若いです。では、ダンスの出会い、はい、何がきっかけでダンスに、そうですね、まあ、東京に来てね、はい、はい、ファウンドネーションクルーとも出会うわけやん。そうですね、そのきっかけっていうのは、まあ、もうあの高評価チャンネル登録よろしくお願いします。フレーバージャパン TV もぜひチェックお願いします。よろしくお願いします。TV はマシンさんもやってくれてありがとう。